はい、どうもこんにちは、ゾウです。今日はですね、マスク新しくしました。ちょっとちっちゃいけど、この方がちょっと面白そうだったので買ってきました。で、今日はですね、この間、ピクサープレイタイムの動画を上げさせていただいたんですけど、その時にですね、最後の方にあるものを買いましたっていうのでお知らせしていた通り、今回はそのあるものを開けていきたいと思います。イエーイ。楽しみ。楽しみだね。はい、じゃあ早速開けていきましょう。はい、じゃあ今回買ってきたのはこちら。これですね、結構コメント欄でも予想はしてもらってたと思いますが、はい、こちら買ってきました。じゃあ早速開けていきましょう。なんかなかなかこんな大きいの買うことないもんね。うん、じゃあ開けていきます。はい、じゃあ開けていきます。こんな感じかな。いきますよ、せーの、じゃじゃーん。はい、買ってきました、届きました。ピクサープレイタイムで発売されたクッションですね。いいね。いい。金額が税込み1万円です。1万円、結構大きな買い物をしちゃったね。確かに。はい、じゃあ近くで見てみるとこんな感じです。素材は本当によくあるこういうビーズクッションの素材で、ここに、はい、ピクサープレイタイムと書いてありますね。2019年。うん、かわいい。かわいい。いいね。いい。あとは何にもないです。何にもないです。表裏も一緒ですね。おお、いいね。あ、じゃあヒーさん座ってみて。いや、私ちょっと恥ずかしいから。はい、じゃあ座ってみます。座るとよいしょ。お、あ、結構硬い。うわ、あ、よさげよさげ。はい、こんな感じになります。あ、いいね。うんうん、結構まだ硬め。柔らかくなってきそう。柔らかくなってきそうだけどね。側面はそんなにね。そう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 。座るってよりこの方がいいかもしれない。あー、寄りかかるよ。うん、この方がすごい楽。可愛いね。いいね。足をこう下ろして座るとか、うん、背もたれあればできる。どう？あ、なんかね、あぐらみたいにこうやって座ったら楽だよ。ああ、なるほどね。あぐらかく感じか。あぐらかく感じ。ああ、うん、こんな感じで座るといいですね。こういう感じか。うん、ああ、楽だ。低めのソファーって感じ。体にフィットするソファー、無印の、うんうんうん、よりも深みはないけどいい感じ。安定はする、ね、安定はする。あ、これめっちゃいいよ。安定する。これすごくいい。これ楽。すごい。これで寝れるわ。まん丸になった。まん丸ボール、うん、うん、いいかもね。今寝てるだろ。めっちゃ俺にもたれかかってる。あ、そいつからについてかな。あ、いいね。うん、かわいい。大きさはこんな感じです。大きさ何センチだっけ。はい、だいたいですね、はい、61センチ。うん、うん、直径61センチ。周囲が189。おお、結構大きいね。大きい。厚みがだいたい32ってとこかな。うんうん、ああ、うわ、すごいインパクトだね。でも手はね、回してるけど、あ、そう、回してるじゃないから、大体手のさ、ある程度一緒っていうからね、身長は、うん、そういうことだよ。結構きついもんね。普通にこう丸になって、うん、絞ってこの温度じゃ多分届かないと思う。あ、そうだ、届かないね。10センチ以上あるもんね、普通にやったら。うん、そんなもんなんだ。っていう遊びには使わないでください。はい、今回はピクサーボールね、大きいやつ購入して届いたので開封してみました。うん、思ったよりも良かった。うん、可愛い、ね、重さもあるし、抱き枕としても使いやすい。ちょっとこことここの生地違うね、最後は。そうね、ここのところ、この青いところとここは違うので、体にフィットするソファーみたいな感じで縦に座ったらうんぬんかんぬんとかできるかもしれないですね。うん、はい、ということで今回はこれを紹介させていただいたという動画でした。わーい。はい、
あのこれ自体はまだ売り切れてはなかったので、頼むならネット注文の方がいいです。1万円なので送料かかんないし、うん、持って帰るの大変だからね、うん、多分2日後ぐらいには届くはずなので、またぜひチェックしてみてください。気になっている方は買ってみて損はないかと思いますので、はい、ということでこの動画いいと思ったら高評価、チャンネル登録ぜひよろしくお願いいたします。また、説明欄の方にですね、インスタグラムだったり、Twitter の URL が貼ってありますので、そちらからフォローよろしくお願いいたします。あ、で、これ以降の動画なんですけども、ちょっとあのお誕生日だったので、その時の動画がちょっと 遅くなりましたけど、あの流れると思いますので、ちょっとリアルタイムではないですけど、ぜひ見ていただければ嬉しいです。はい、うん、はい、おめでとうありがとうございます。はい、ということでまた動画の方更新していきます。では27歳の抱負をお願いします。27歳は、まあ、頑張りますよろしくお願いします